どうもこんにちは、インドネシアライブをご視聴インド、はい、今僕はね、中国の上海にいます。これから上海の時からすごくお世話になっていた方とお仕事することになりまして、それの打ち合わせでございます。ハローいいですよね、中国の方々こういう風にね、結構気さくなんですよ。なんかハッピーな気持ちになりました。朝から今日はね、天気が悪いから、あの色があんまりないですね、うん、編集で色をつけないとな。自然が多い、見てください。子供たちが見てますやっぱ Vlog なのに林道のトーク多くねみたいな。これで荷物検査とかあります。ここで荷物を通します。ここでね、チケットを買います。今回僕はパスモみたいなものを持ってるので、交通カード、これがあるから、さっきのここで買わなくても、ここで、おお、またここで買わなくても大丈夫です。でもね、結構なんですかね、スムーズに行きました。当たり前か、ずっと上海だし、ずっと上海ずっと住んでたんで次のね、電車来るのが、お、来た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 。これからね、2番出口出ます。出口がいっぱいあるんですよ。はい、今出口出ました。さあさあさあ、こっからです。こっからどこに向かうかちょっといまいち分かってないので、今からね、地図を確認します。うん、はい、あとね、3分ぐらいで目的地に着きます。12時から待ち合わせで、今11時40分なので、あと20分ぐらいありますね。うん、いい感じ、早めに着きましたね。それよりはやっぱ何よりもね、この街並みが僕すごい好きなんですよ、上海の。ここら辺の木が美しいんですよね、一本一本、本当に草木が、本当に自然が、あと気候もすごくね、ちょうどいい。歩いてるのが苦じゃない、うん、全然平気。いろんな人がいるな、そりゃそうか。目的地の場所に着きましたね。はい、どうですか、上海のこの季節は。こういうのがね、上海中にあるんですよ。で、見ていて分かると思うんですけど、全部めちゃくちゃおしゃれなんですよ、建物一つ一つが。分かります？ここで写真とか撮りたいですもん、動画とかリールとか TikTok とか。それぐらいね、全てがおしゃれなんですよ、本当に。わかります？この感動。本当にこの施設にいるだけでなんか幸せな気持ちあります。大げさだろうと思うかもしれないですけど、本当に思ってます。でもまあ、ちょっとあのオフィス街みたいなところもあるので、あんまり大きな声出さないんですけど、本当に。だと僕ね、上海久しぶりに来てすぐ思ったことがあって、小鳥のさえずりが半端じゃなくいいです。本当にピョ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 言ってるんですよ。もうそれが本当に幸せな気持ちあります。鳥もね、幸せそう。やっぱりこの自然をね、大事にしている上海ならではなのかもしれないです。街中から聞こえますね、鳥の声、さえずりが。わかります？ BGM つけたくないぐらいですよ、最高。会議の場所です。今さっき終わりました。いやー、すごい楽しかったな。もうワクワクしますね、この撮影をね、早くしたいです。超楽しかった。中国からだったんですけど、上海と日本をつないでね、5人ぐらいでズームしました。楽しかった。
撮影がね今4月の中旬なんですけど、5月の中旬ぐらいなのかな、うん、楽しみだな。とりあえず早く終わったので、これからねあのインスタグラムのストーリーをね編集します。今帰ってます。もうねとても楽しみでワクワクしております。気候もいいし水もらいました。どうでしたか僕の中国ブログ第1弾、まあ、撮れたかな、ちょっと心配なんですけど。それではね今からお家に帰りたいと思います。バイバイ、また会いましょう。第2弾撮りますよ。